静嘉堂文庫美術館所蔵、源氏物語、関谷身を尽くし図屏風。江戸時代の絵師、俵屋宗達が源氏物語の2つの場面を描いた作品で、宗達の作品の中で国宝に指定されている3点のうちの1点です。一体どのような屏風なのでしょうか。あなたはどなた？私は江戸時代の絵師、俵屋宗達。もしかして風神雷神図屏風で有名な宗達さん？そうじゃ。そしてこの屏風は私が源氏物語を主題に書いた作品なんじゃよ。源氏物語のことはご存知かな？平安時代に書かれた54条からなる長編物語じゃ。作者の紫式部は主人公の光源氏を通して恋愛、栄光と没落など平安時代の貴族社会を描いたのじゃ。その源氏物語から2つの場面を選んで描いたのがこの屏風。なんだかのどかで綺麗な絵ですね。それだけではない。実はこの作品の中に男女の複雑な心境を描いているんじゃよ。まず向かって右側、右隻に目を向けてみよう。これは滋賀にある石山寺に参詣する光源氏が17歳の頃の恋人うつせみに大阪の席で偶然再会する場面じゃ。まあ、なんということでしょうか。あそこにおられるのは昔愛した光源氏様。もう10年以上も昔かしら。こんなところですれ違うなんて。おや、あそこにいるのはうつせみ。本当なら直接会って話がしたいけれど、人目が多いからそうもいかないな。え、牛車を降りて再会するんじゃないんですか。いやいや、お互い牛車の中にいたままで後で歌を交わすだけだったんじゃよ。うつせみは人妻であったし、身分の違いもあり、顔を見ることさえもできなかったのじゃ。なんだか切ないですね。それにしてもそんな複雑な男女の心情を宗達さんはこの屏風に表現していたとは驚きです。次に向かって左側、左隻に目を向けてみよう。今度は光源氏が明石の君という女性と再会する場面じゃ。明石の君ってどんな女性だったんですか。彼女は都落ちした光源氏と出会い結ばれ、娘を授かった女性なんじゃよ。この場面は解任した明石の君と別れ、政界に復帰した光源氏が盛大な行列で大阪の住吉大社に参詣するところじゃ。その場面を偶然同じ場所を訪れた明石の君が船の上から見つけてしまうんじゃ。あ、あそこにいらっしゃるのは光源氏様。なんと立派な行列なんでしょう。ますますご出世なさっているんでしょうね。もう身分の違いが大きすぎてそばに寄ることさえできません。気づかれないうちに去りましょう。あそこを見てください。あれは明石の君の船ではないですか。光源氏様はお気づきになっておられないみたいですね。そろそろ着く頃かな。ちょっと光源氏さん、全然気がついていないじゃないですか。いつの世も切ないすれ違いが起こってしまうのが男女の心なのじゃ。まあそうかもしれませんね。ところでこの屏風の中には他にも注目してほしい見どころがあるんじゃ。わあ、教えてください。まず右隻、左隻を
対比してみてほしい。例えば背景にはそれぞれ大きく山と海を描き、色も山には緑を、砂浜には白を使って対照的に表現しておる。さらに右隻は柵などの直線的な構成、左隻では波打ち際や太鼓橋の曲線の多い構成としている。へえ、面白い。次に屏風にずっと寄ってみよう。登場人物たちに注目じゃ。皆さん衣装が素敵ですね。年齢や役職の違いによって一人一人衣装や配置を変えておる。これは日本の古い絵巻物からたくさんのヒントをもらったんじゃよ。一見あっさりシンプルな屏風の中にたくさんの見どころがあるんですね。